こんにちは。新春読書会の宮沢です。今日はですね、いじめの構造の続きの話をしたいんですけども、今日は別の書物をですね、読み上げてご紹介したいと思います。先に告知なんですけども、メルマガ登録を募集してますんで、よければ説明欄のリンクのところからご本名でご登録いただければと思います。Gmail とか Yahoo メールで登録していただくと届くと思います。普通のスマホのメールとかですね、だと届かない、あまり届かないんで、フリーメールでご登録いただければと思います。Gmail とか Yahoo メールですね。あとですね、ご支援ボタンっていうのがありまして、そちらから100円からご支援いただけますんで、していただくと、10時間分ぐらいの、簿記会計に関する音声が、限定音声がご覧になれますんで、ご興味ある方は、ご支援ボタンから、クレジットカードか、ペイパルでお支払いいただけます。ペイパル知らない方、ペイパル知らない方いますよね。ペイパル決済ってなんですね。登録、案内出ると思うんで、やってみてください。お礼の動画の右上にびっくりボタンがついてて、そこから、再生リストは、ありますんで、そちらご覧いただければと思います。あとですね、新州読書会プレミアムっていう会員サイトがあります。月額9800円なんですけども、公開してない音声100本以上ありますんで、有料コンテンツ、有料コンテンツも1日2日に1本ぐらい有料コンテンツは作ってるんですけども、そちらをお聞きいただけますんで、9800円、高いか安いか、英会話教室に入ったと思えば月額9800円ぐらいですけどね。それと同じぐらいだってことですね。一応メインコンテンツはフランス革命のコンテンツが、60本近く入ってます。あと、政治学みたいな、コンテンツと、あとは人間の、今日お話しするような、いじめの構造の話もそうですけど、人間の自己欺瞞に関するコンテンツがすごいいっぱい載ってます。自己欺瞞ってのは、人間って自分に嘘ついてる生き物なんですね。その自己欺瞞っていうのはどういう形で出るかっていうのをですね、ご説明してるコンテンツが、多分に確か20本ぐらい 20本ぐらい作ったんですね。半年前ぐらい作ったんで、聞いていただいた方から、すごい良かったと。結構ご好評いただいてます。あんまり良くなかったって人からコメント、メール来ないからあれなのかもしれないですけど、よく言われるのは、自分のことが分かったってことですね。自分が自分に嘘ついてるっていう状況はどういうことなのかっていうのは分かったっていうメールはいただきますし、なぜですね、断捨離とかお片付けの本が流行るのかとかですね、いう問題も喋りました。なぜ貧困問題はなくならないのかとかですね。あと、何ですかね。なぜゴミ屋敷ができんのかとかですね。一応ね、その辺、社会問題にはですね、特有のパターンがあるんですね。人間が自分に嘘をつくから起こる社会問題っていうのがあると。その辺のことを、多数事例を挙げながらご紹介していますんで、聞いていただければ、何の役に立つんですかね。自分の身を守る、今日お話しすることがそれにかかってくるんで、それ聞いてもらえば、ちょっと興味持っていただけるかもしれないですね。そんなコンテンツがいろいろ入ってます。あとは日本のこれからですね。
これからの日本社会がどうなっていくか、まあ日本って国家の行く末とかもですね、私なりに、まあいろんな有名な著作を参照にしながらお話ししているんで、まあメルマガ登録していただければそちらの方でご案内もしてるんですけども、まあ私と特別コンタクト取りたくない方はあのプレミアムの方にまあ登録していただければ聞けます。2週間は一応無料で聞けるんで、まあお試し期間2週間あるんで、まあ、2週間じゃあのアップしてある音声全部聞けないと思いますけども、まあ登録してもらって興味のあるものを聞いてもらえば、で続けるかどうかね考えてもらえばいいと思いますけども、まあ一応あのご登録いただいてる方いるんで、ありがたいことにね、まあ今後の活動資金にさせていただきますんで、まあご支援したいっていう方いれば、まあ月9,800円、年間まあ約12万ぐらいですか、年間12万が高いのか安いのか、まあ難しいところですけどね。まあ放送大学とかに入るんだったら安いかもしれないですけどね。うん、どうなんですかね、金銭感覚。まあ高めに設定したのは別にあれですからね、あのまあ誰でも登録してほしいってわけでもないんでね、まあ月額1万円ぐらい払える人に対して、まあそれ期待以上のコンテンツは作ってるつもりなんで、お聞きいただければと思います。まあもちろんね、あのこれ無料と有料どうやって分けてるのかってまあ気になると思うんですけど、有料の方はまあ有料っていうかまあ役に立つコンテンツですね。無料の方はですね、なるべく古典作品を読まない人に対して教えてあげるっていうパブリックドメインっていうことでやってるんで、まあ皆さんね、なかなか古典作品ね、まあキルケゴールでもニーチェでもね、カントでも一生読むことないっちゃ読むことないんでね、まあ聞いてもらって読んでいただければと思ってます。まああとは何ですかね、夏目漱石とかね、カミューとかドストエフスキーとか、まあそういう作品もね、まあなかなか一人で読んだって理解できないですからね、一緒に伴奏して読んでもらう機会を作ってもらうと。あと歴史のコンテンツも、まあビスマルク体制ですね、バランスオブパワーとか、あと明治維新を学ぶって本です。まあ作りかけてますし、新約聖書の話もしてます。まあこの辺はね、少しでもまあ読書する方の層が増えてもらえばいいなと思って、まあ今でまあ出版不況ですからね、もう、出版産業ってきついと思いますよ。これから、まあ雑誌なんかもここ10年で売り上げ半分ぐらいになってですね、広告費も半分ぐらいになって、まあ雑誌なんかそのうちなくなるでしょうね。もう、なくなりはしないですけど、まあ、雑誌買って読むっていう感じじゃなくなってきてるんですね。スマホ、まあ、とりわけスマホが出てきてからですよ。なくなってきてると。で、書籍に関してもね、もう著作権切れてるものは別に Kindle とか何ですか、iPad とかで読めるんで、買う必要ないですね。で、読みますね。で、紙媒体ってなかなかこれから厳しいし、まあ本屋さんも厳しいと思うんですね。だけど、本を読むってこと、体験自体はなくならないと思うんですよ。それはまた別の形で、まあ私が今やってるみたいに YouTube で、伴奏して解説してくれる人がいれば読むし、まあ読書会って形は、日本はまだ読書会文化がですね、まあいまいち盛んじゃないですけど、まあアメリカとかヨーロッパ、イギリスでもアメリカでも、特に女性がですよ、あの読書会を定期的にやって課題図書決めて読んでね、自宅でなんかワインとなんか何ですか、なんかちょっとしたおつまみ、カナッペみたいなもん食べてですね、やってるそうなんですね。それはあの、ジェーン・オースティンの読書会とかね、プリズムクラブとか、最近読書会に関する本も出てますけど、まあこれ、まあ日本でも、流行ってくる。まあ日本に読書会ってもともとあるんですよ。あの、俳句とか和歌ですね。俳句とか短歌っていう、その、結社制度になってて、
まあ自分で詩を読むみたいなのは、俺は今も盛んですし、やってる人すごい多いですよ。ただ読書会って形にならないですね。でもまあ、これから流行っていくとは思いますけどね。うん、ただある程度のね、リテラシーがないと集まってもね、できないんで。まあそういうのは、そういう読書会文化が、まあね、あと僕も10年ぐらいこういう活動してればね、ある程度ね、根付いてくるような気がするんですけどね。だから、まあぜひね、まあ読書会、まあ僕の夢はね、全国津々浦々で、読書会やってね、読書会、旅しながら読書会みたいなね。ゆくゆくはね、その、歴史のこと学んで、まあ読書会のメンバーさんとね、どっかヨーロッパに、パリに行くとかね、パリに行ってフランス革命の史跡を見て回るとかね、そういうツアーをやるとかですね、そういう、一応夢があるんですね。だからそういうことできればいいなと思ってるんですけど。あるいはね、サンクトペテルブルグに行って、ラスコーリニコフが住んでた辺とかね、老婆殺しのあったアパートの辺をうろうろするとかね、そういうこともできますし、まあ、まあいろいろできると思うんで、まあそういうことやりたいなと思いますし、まあ、もちろんね、音声海外で聞いておられる方もいるんで、海外でも読書会やってもらえれば、ね、いいなとか。まあそんなこといろいろ考えてますけどね。ということなんで、まあ、無料の部分は無料の部分で、その、読書会の裾野を広げるっていう意味でやって、まあ、朗読コンテンツも、なるだけアップしようとは思ってます。まあ、あとは、プレミアムコンテンツ分けてるということです。まあ、ご支援いただくって、カンパ集めるっていうのは私、あんまり好きじゃないんで、まあ、ご支援していただくってことなら、プレミアム会員の方に登録していただいて、まあ別にコンテンツ聞いていただかなくても、クレジット決済で月々9800円、ご支援していただけるってことであれば、そちらからご支援していただければ、まあ、活動費に充てさせていただくと。あとは、まあ、ご支援ボタンからいただければ、まあ、お声掛けさせていただくと、やっぱりね、ご支援いただけるんで、まあ、そちら一応、コンテンツでお返ししてますんで、まあ、ボギーのコンテンツ聞いていただければと思います。ということです。まあ、よろしくお願いします。ということでした。ちょっと前置きが長くなっちゃったんですけど。じゃあ今日はですね、他人を支配したがる人たちって本があるんですね。これ、創始者文庫ってとこから出てるんですけども、身近にいるマニュピレーターの脅威。ジョージ・サイモンという方が書いてるんですけど、その一節を読み上げてご紹介したいと思います。なぜこの話をしたいかっていうと、私もずっと善悪っていうのはどうやってできてるの、日本人の善悪って何なのかって話はですね、まあ、この、音声の中でもたくさんしてるんですね。で、小説をなぜ読むのか、まあ、哲学もそうですけど、哲学とか思想とか小説って善悪にかかってるんですね。グッドとバッド。何がいいことで何が悪いことなのかっていうことですね。何が正義で何が悪なのかとか。そういう倫理的な問題を物語にしてるのが小説ですね。それを哲学的に理解していくのが、哲学的にっていうか、まあ、人間の、なんていうんですか、考え方として、理解していくのは哲学ですね。まあ、神学ってなると、その神との関係で善悪を考えていくってことなんですね。まあ、そういうふうに分かれてるんですけど。まあ、だから基本的に善悪が何なのかっていう、その、ところを踏まえて、小説作品も読んでるし、グッド・バッド・シートと呼ばれるディビニティとセキュラリティで善悪が分かれてるってお話もしてるんですけども、まあ今までずっといじめの話、友達地獄といじめの構造ですね、紹介しながらお話ししてきました。まあ、なんですか、なんでいじめが起こるかというと、善悪が分かんないからですね。やっていいことと悪いことの区別がつかないから、特に子供の場合ですよ。いじめが起こると。大人のいじめっていうのはもうちょっと、いじめじゃないんですよ。支配
するものとされるものに分かれていくんですね。子供ってまだ立場が学校制度の中で平等なんで、まあ、いじめって形で出るんですよ。で、社会に出ていじめがないかって言われれば、いじめではないんですね。支配するものとされるものに明確に分かれていくだけで、それが、嫌がらせ無視するとかですよ。嫌がらせするっていうことで露骨に、出るわけじゃないんですね。そのことを今日説明したいんですね。で、人間を支配するっていうことでどういうことなのかと。で、支配されてるっていうのはどういうことなのかっていうのをですね、理解していただきたいと思います。まあ、私のメルマガ登録していただいてる方は分かると思うんですけど、私は支配されるもの、するものとされるものに分かれてるっていうお話をメールの最初のメルマガ登録していただきゃ講座でお話ししてるんですけども、そこの部分っていうのは、実際生活してるとそんなに感じないんですけども、実際にはよく見ると分かれてるんですね。ちゃんと明確な線があるんですね。で、それは、政治家とか官僚が国民を支配してるってそんな簡単な話じゃないですよ。我々の個々人の会社の中での人間関係とかですよ。家族関係の中に、立場の強いものと弱いものって分かれてるんですね。でも一見して、立場が強い弱いって見えるわけじゃないですよ。で、支配されてる人が支配されてるって自覚がない場合があるんですね。で、そういう事例をちょっとご紹介したいということです。で、この文庫の第6章ですね。壊れた両親という読み上げてみます。で、今までお話ししてきたのは、中学生のいじめっていうのは、ノリですね。群生秩序ってお話ししてきました。群生秩序っていうのがあって、ノリが一番と。あるいはそのグループの中で身分関係があると。で、その中でいじめが起こるっていうお話をしました。それに対して大人の社会っていうのは、市民社会の秩序でできてるってお話ししました。市民社会の秩序っていうのは、その人権とかですよ。人間の尊厳とか、権利の平等とか、法の支配とか、そういう普遍的な価値観があってですね、成り立ってる世界ですね。だけど、子供同士だとその普遍的な価値観っていうのはないんですね。人間の尊厳ってわかんないし、あんま法の支配ってもわかんないから、自分たちだけでノリとか、自分たちの中だけで通じる身分関係で、生きてしまうというところにいじめが発生するってお話をしてきました。ね、今日お話しするのは、両親ですね。良き心としての両親っていうのは、目に見えないものだと。で、これ、市民社会の原理でもないんですね。両親って良き心っていうのは。そのことについてお話ししたいんですね。いじめに対して心を痛めると。で、心を痛めるっていう場合の心っていうのは何なのかっていうことをですね、説明していきたいです。で、読み上げていきます。第6章、壊れた両親。攻撃性パーソナリティは、やりたくないことを強要されたり、自分がやりたいことを妨げられたりするのを嫌う。ノーという返事を聞く耳などは持ち合わせていないし、行為や欲求に対する制約という制約に激しく抵抗してきたため、健全な良心を育むことができなかった。良心とは歯止めが効かない個人の目的追求に対し、自ら課した障壁だと考えることもできるだろう。つまり、良心とは心のブレーキでもあるのだ。社会はこうしたブレーキを心に取り付けなさいと進めているが、攻撃性パーソナリティはその勧めに従わず、それどころか人生の早い時期から自分を社会化させるこうした過程に対して戦いを挑んできた。好戦的な傾向がこれほどひどくなく、もしも自己抑制を学ぶことに何らかの利点を見出していれば、そんな彼らにもある程度の自己抑制は自分のものにしていたのかもしれない。ということです。攻撃的パーソナリティってことについて書いてるんですね、この本。で、攻撃的パーソナリティってのはあるんですね。人を攻撃したがる人っていうのはいいんですよ。なぜかわかんないですけど。で、その攻撃っていうのはですね、見える場合と見えない場合なんですね。で、その話をこれからしていきます。で、攻撃性パーソナリティ持ってる人っているんですよ。例えばですよ、一番わかりやすいところで言うと、テレビに出てる人ですごい人のことを攻撃する人、
人いますね。政治家とか元 IT 企業家とかですね。うるせえよバカとかすぐ言っちゃう人ですね。なんていうかその、自分の意見すごい、まあ世間的に見れば常識外れな意見をわーって言うと攻撃的に言うという人は結構今の社会では、社会というかマスコミの中ではですね、テレビの中ではですね、テレビバラエティ的な政治番組みたいなのでよく出てくると、すごい攻撃的な人がいるんですね。で、こういう人は何なのかっていうことを説明してるんですね、これ。なぜ攻撃的パーソナリティの持ち主が、テレビに出てて、まあみんなこの人の言うことも一理あると思って受け入れてんのかっていう、こういう問題があるんですね。そのことを説明してるんですね。で、普通の人は良心を持ってると。歯止めが効かない個人の目的追求に対して自ら課したブレーキがあるんですね。ブレーキ踏むんですね。あんまり過激なこと言うと、言い過ぎだと誰かを傷つけると思って、まあブレーキを踏むのが、まあ良き心としての良心を持ってる人なんですね。でもすごい、承認欲求が強いとか、虚栄心が強いとか、目立ちたがり屋だとか、まあすごいコンプレックスがあって、世間に対して憎しみを持ってるとかいう人が、往々にしてそのブレーキを振り切ってですね、まあすごい攻撃的に、社会に対して、訴えかける時があると。でそれが結構拍手喝采を受ける時があるんですね。よくと言ってくれたと、既存の社会秩序を攻撃してくれると、まあみんな拍手喝采するっていうケースが今多いんですね。まあテレビってそういう人のためのガス抜きに作られてるところもあるし、多く、まあ YouTube チャンネルでもまあそういうガス抜きチャンネルっていうのはあるわけですね。誰かを、特定的な誰かを攻撃するとかいうことで拍手喝采を受けるっていう、攻撃的なパーソナリティのある人たちがやってる、媒体っていうのはあるんですね、これね。普通だったらそういうこと言わないんですけど、まあ両親にブレーキをかけずにですね、そういうことやる人がいるってことですね。続きです。だが概して言えるのは、彼らの場合両親が形作られたにせよ、それは致命的に歪んだ両親であることが少なくない。両親を育むとは、社会的金銭の内在化、すなわち服従に他ならないが、攻撃性パーソナリティの全てが服従を嫌悪して拒んでいる以上、その両親はどうしても不完全なものにしかならない。潜在的攻撃性パーソナリティの場合、両親はいくつかの点で独特の歪み方をしている。他者に対するあからさまな敵意を隠しているので、自分は無慈悲な人間ではないというアピールは、人はもちろん自分に対しても厄気だ。だが法律の文言は知っていても、法の精神はお構いなしに踏みにじる。自分の都合次第ではこれ見よがしに行動を慎むが、権威や原則に対してはどんなものであれ心から服従することを拒んでいるということです。攻撃的パーソナリティを持ってる人はですね、まあ歪んだ良心を持ってるんですね。で服従を拒むと、いうことですね。まあやたら自由を訴えるとかいう人っていうのも、まあ服従したくないって言って思ってる人も、まあやたら権利を主張するとか、やたら自由を主張する人も攻撃的パーソナリティである場合が多いんですね。日本で言えばですよ、まあ、排外主義を唱える人はまあ攻撃的パーソナリティの持ち主ですよ。でも一方で、自由とか人権とかやたら声高に叫ぶ人も攻撃的なパーソナリティなんですね。でどっちも服従っていうのは嫌だってことで一緒なんですね。でその点ではその人たちはどっちもですよ、両親の点において歪みがあるんですね。で他人に対するあからさまな敵意を示すと、だけども敵意を示すけども、でもその人たちはあなたたちがやってることは敵意じゃないですかっていうと、いや実は自分は正しいんだと、無慈悲な人間じゃないと、人の気持ちがわかるからやってんだというわけですね。海外主義の人は私たちは愛国者だからやってんだって言いますね。まあリベラルな人たちはマイノリティを助けんだって言うわけですね。
守るために戦ってんだっていうんですね。だから自分に対するその、自分はひどい人間じゃないと。このままじゃ社会がまずくなるから正しいこと言ってんだっていうことは一応言うんですね。それは自分に対して躍起になって言うんですね。で、こういう人たちは、法律の言葉は知ってても法律の精神は他前なしに踏みにじるということなんですね。そういうことが起こるわけですね。言論の自由ってなんですね。何言ってもいいってことになってるんですね。何言ってもいいけど、何言ってもいいっていうのは、法律の文言では何言ってもいいんですよ。何言ってもその、まあ一応、国家がですよ、言論の自由に干渉しちゃいけないわけですね。なんか集会をやるなとかですね、まあ、排外主義的な発言をするなとかいうことは、まあ基本国家の側で言っちゃいけないわけですね。それは警察がそういう集会を解散させるとか、国会議員がなんか圧力かけるとか、まあそういうことは誰かの言ったことに圧力かけちゃいけないとかですね。そういうのあるんですね。でもそれは法律の文言上のことですね。法の精神っていうのは、基本的にはですよ。まあ、法っていうのは、モンテスキューっていう人が言ったんですけど、法っていうのは何かっていうのはですよ。事物の本質的に由来する必然的な関係だっていうんですね。で、事物の本質。人間には本質があるんですよ。人間の本質っていうのは、まあ、本性ですね。人間の本性っていうものがあって、そこから由来する法則性があると。いうことですね。で、モンテスキューは人間の本性は何かとは、まあ、事物って言ってますけど、事物の本性は何かとは、明確に、定義はしてないんですけど、もし人間が性善説に立つんならですよ。人間、良心があるわけですね。良き心があるから。で、良き心がある人同士だったら、必然的にこういう法則ができるっていうのが、まあ、法律だっていう解釈もできるんですね。まあ、モンテスキューが言ってるのは、その、まあ、自然法とか実定法とかって分けずに言ってますけども、性善説に立てば人間の本性っていうのは善であるから、まあ、人の尊厳を傷つけるようなことを言っちゃいけないというのは法の精神だということになりますね。例えば、まあ、ヘイトスピーチみたいなのがあるとしたら、人間の本性っていうのは善なんだから、人を傷つけることは言っちゃいけないって法の精神があると。その法の精神があって、それは前提とされて言論の自由があると。だからもともと人を傷つけるようなことに言論の自由なんて適用できないんだと。それ以前に人間の尊厳を大切にしてるっていう、まあ、人間が性善説に立ってですよ。良きものであるという前提があるから、法律も意味があるんだと。いうことですね。で、逆に言えばですよ。性悪説、人間ってろくでもないと。物言えば人を傷つけると。それが 本質であると。ネイチャーであると。で、そこから法が出てるとしたらですよ。何ですかね。人間っていうのは、本質的に、何ですか、もう、ホップスの言ったリバイアスは、もう戦争状態だと。自然状態ってのは人と人とが傷つけ合う弱肉強食であると。それを認めた上で言論の自由があるってことですね。言論の自由っていうのは、人間の尊厳を守るためにあるんじゃないと。まあ、弱肉強食であるようなめちゃめちゃな社会の中でも、弱い人が物を訴えるためにあるんだって、ことになるかもしれないですね。被害者が声を上げる権利ってことですね。言論の自由が。だけど、性善説に立っては人間の尊厳を守るために言論の自由があるんだっていうことですね。だ意味合いが違ってくるんですね。法の精神によってね。だから人間っていうのをどう定義づけるかによって、それが法の精神ですね。それによって、その法律が言論の自由っていうことは、まあ、憲法に書いてあることは、どういう意味を持つのか。もともと人間が悪いものであれば、もうめちゃめちゃな、物言えない社会じゃまずいから、弱い立場の人は、自分の主張を訴えられる言論の自由は認めましょうということになると。だけど、もともと人間が良きものであって、尊厳が守られてると。尊厳は守るのが本性だってことであれば、ですよ。言論の自由っていうのはですね、
人の尊厳を傷つけるようなことを言っちゃいけないためにあると、罵詈雑言を言わないためにあるってことですね。悪いやつを抑制するためにあるってことですね。ということですね。性善説に立てば悪のために法があると、性悪説にとってみれば弱い者のために法があるということになりますね。と考えれば意味が違ってくるわけですね。ちょっと難しい話になっちゃいますけど、だから法の解釈っていうのはですね、人によって違うんですね。その人がどういう立場か、もうめちゃめちゃな悪人が法を悪用することもあるし、善人が自分を守るために法を使う時もあるわけですね。でバカとハサミは使いようっていう言葉ありますけど、ハサミっていうものですね、身近の役に立つものとしてね、使えることもあるし、人を傷つけるものにもなるんですね。言論の自由っていうのもそうなんですね。生活を良くするために言論の自由があると、みんなが公平で社会正義が行われる社会ができるため、民主制のため、デモクラシーのために言論の自由があるって考えれば、うまくハサミを使う方法ですね。だけどもともと人間がろくでもないっていうことであれば、言論の自由っていうのは人を傷つけるためにあるとしか思えなくなっちゃうわけですね。ということになります。で続きを読んでいきます。大勢の人たちから潜在的攻撃性パーソナリティは、私が説明するような狡猾で計算高いのかと尋ねられる。そうするより仕方がなかったからでは、あまり考えもせずやったのでは、などとも言われる。このパーソナリティの持ち主は、神経症の症状をいくらか示しているものがいて、その場合、好戦的な振る舞いを本人も誤解してしまう傾向がないことはない。だが私が潜在的攻撃性パーソナリティの持ち主のほとんどは、パーソナリティ障害を根っから病んでいるものであり、自分たちの本当の企みや攻撃意図を他人の目から隠すことにとにかく必死だ。自分が観察されているとか受け身の立場にあるならば、彼らも礼儀正しく節度を持って振る舞うだろうが、しかしひとたびそうした立場から免れたと判断したら、話は一変する。次に紹介するエピソードなどもその典型であろうということです。実はテレビに出てくるような、もうすげえ口の悪い、なんか IT 企業元社長みたいな人ですよ。誰とは言いませんけど、ああいう人はまだ分かりやすいんですよ。だけどもっと危ない人がいいんですね。もっと分かりにくい人です。言ってることは優しいけど、すごい人を傷つける人があるんですね。それが潜在的攻撃パーソナリティって、よく見ないとそいつの悪意って分かんない人間っているんですね。で、これが厄介なんですね。よく見ないと分かんない潜在的攻撃パーソナリティの人間っていうのをこれから紹介していきます。で、その人たちは世間ではいい人だと思われてるんですよ。だから、あいつはすげえ悪いやつだって言っても、いや、そんなことないと思いますよとか言われちゃうってことですね。いや、いい人じゃないですかと。考えすぎじゃないですかと言われちゃうと。だけど潜在的攻撃性パーソナリティっていうのは根っから病んでるから、自分の本当の企みや攻撃意図を他人の目から隠すことが必死なんですね。まあ私村上春樹さんのノルウェーの森ってそれを書いた作品だと思うんですね。まああるいは夏目漱石の心もそうかもしれないですね。本人が根っから病んでる人間っているんですね。で僕はよくまあなんか気分を害す人はいるんですけど、夏目漱石の心の先生って、あれ、本当に腐った人間かもしれないですよ。よくよく考えると、学生をずっと騙してるし、刑も騙してるし、人間なのかもしれないですね。だけど、本人はそれに気づいてないか、必死でそれを他人の目から隠すことをしてんのかもしれないですね。でそういうふうにも読めるんですね。で村上春樹さんのノルウェーの森に出てくる玲子って女の人がいるんですけど、あの人も、一般的にはいい人だと思われてるんですけど、よく見ると、根っから腐ってるんですね。どうしようもなく。事実を挙げていくと腐ってるとしか思えない証拠が出てくるんですけど、全般的に悪い人じゃない感じなんですよ。で、ああいうのが潜在的攻撃性パーソナリティって言うんですね。で、アメリカではこういうのは研究が進んでるんですね。で、日本ではですね、まあなんかお人よしなんだが、その潜在的攻撃性パーソナリティって言うんですね。まあ最近はすごい言われるようになって、たくさん本も出てるんですけど、そういうやつがいると。でも具体的に事実としてこいつがこうだこいつがこうだって上げていくってことはなかなかやんないと。
いうところがあります。で、どういう人で、これから紹介するのはそのケースなんですけども、ちょっと、まあ、一気に、読み上げていきますけど、メアリー・ジェーンの場合、メアリー・ジェーンはもうグーの根も出なかった。夫が若い女の元に行ってしまっただけでも大変なのに、これからは自分一人で息子を育てていかなくてはならない。ならない。今度の会社の面接で、11社、この5週間というもの、採用の場合は改めてご連絡しますという返事が続いた。もうやけになり、これ以上取り繕うつもりはなかった。ジャクソンさん、もし雇っていただけるので、いただけるのでしたら、私は他のどんな方よりも一生懸命働くとお約束します。私にはどうしてもこの仕事が必要なんです。翌日から仕事が始まったが、これほど前向きな気持ちになれたのは数ヶ月ぶりのことだった。しかし、まだ不安な思いが拭い去れたわけではない。ジャクソンには、自分がどれほど大変な思いをしているのかは知ってもらったが、給料がいくらか、それに昇給や昇進については話し合っていなかった。働いた経験がこれまでほとんどないことは、ジャクソンも知っていたが、それにもかかわらずチャンスを与えてくれた。そう考えれば、いいように取り計らってくれるだろう。ということです。これどういうことかっていうと、メアリー・ジェーンという、まあ、シングルマザーがいるんですね。夫が若い女を、の元に行って、出て行っちゃったと。で、一人息子を育てるために、就職しなきゃいけなくなったんですね。でも、働いたことなかったんですね。で、たくさん面接を受けたけど、まあ、受かんなかったと。で、11社目で、ジャクソンさんという人がやってる会社に、採用してもらったんですね。で、まあ、その雇用主、社長であるジャクソンにですね、もし雇っていただけるなら、他の方より一生懸命働くとお約束しますと、まあ、土下座して、雇ってもらったんですね。だから雇ってくれたんですね、ジャクソンさんが。社長が。で、よかったと。働いた経験もないのに、自分を信じてですね、チャンスを与えてくれたんですね。ということです。まあ、今でもありそうですね。なんか、まあ、子供一人抱えてる若いお母さんがですよ、働いた経験もなくて、頼み込んで近くの会社のなんか事務かなんか採用してもらったと。なかなか職案に行ったって職なんかないんですけど、たまたまなんか近所の社長がですね、雇ってくれたと。まあ、気の毒に思ってかなんだかわかんないですけど、ということですね。そういうことがあったと、ちょっと想像してみてください。続きです。この仕事は当面の生活ばかりが、将来のためにもどんなに大切なのか忘れたことはないが、けれどもこの頃ジャクソンのそばにいると落ち着きをなくしている自分を感じる。肩越しに体をかぶせるように身を寄せてきたり、じっと見つめられたりすると、なんだか気詰まりになってしまう。そんな時は何でもないように無視したり、仕事に没頭したりしている。あれはあの人の癖に過ぎないのだろう。ジャクソンは女性社員とはいつもフレンドリーに接する人だ。普段から自分は結婚相手に恵まれているとしきりに口にするし、奥さんや子供が会社に来た時など、家族自慢を楽しんでいる節も伺える。入社してちょうど1年ほど経った頃、給料はそのままで増えていく仕事の山にあえぎながら、ジャクソンとは真剣に話し合わなければならないとメアリー・ジェーンは感じ始めていた。もちろん、以前にもこの件で話したことはあったが、その時は相手の指摘は最もだと思った。確かにきちんと働いているが、これといった特別な技術もない自分が就職できたのは全くの幸運でしかなかった。ジャクソンはこんな話も蒸し返した。メアリー・ジェーンの給料の足しになるように、わざわざ特別な仕事を取り計らって何度も回そうとしてきたではないか。しかも他の社員の妬みを買わないようにこっそりと告げたはずだ。しかしディナーを前にして、仕事の打ち合わせをすることや、市外にあるボスの別宅で一緒に仕事をすると思うと、そう考えただけでメアリー・ジェーンは居心地の悪さを感じていた。相手の怒りを買いたくはなかったので、自分の感じている不快な思いははっきりと口にすることは控えた。自分がどうしてこんな思いを抱いてしまうのか、筋の通った説明などできそうもなかったのだ。ということです。このまあ、社長か部長なんだかわかんないですけど、まあ、人事権のあるジャクソンですね。よく考えたら社長だとは書いてないですね。だから人事権がある人なんですね。で、まあ、なんか、セグハラっぽいことしてくるってことですね。肩越しに体をかぶせてくるとか、じっと、なんか胸元を見られたりすると。
でもあの人の癖なんだろうなと思ってたんですね、メアリー・ジェーンは。で、普段からその人はですよ、ジャクソンはですよ、家族思いだと、自分は最愛の妻と結婚したと、奥さんと子供が会社にいた時は家族自慢をすると、もっともらしいいい夫を演じてんですね。そんなことをしてる間にメアリーの仕事がどんどん増えてって、なんか子供を保育園に迎える時間まで仕事が終わんないぐらい仕事を押し付けられるようになってきたと。でちょっと仕事の量が多すぎますっていうジャクソンに言うとですね、いやそれはまあ特別もな技術もない君を雇ったんだからしょうがないじゃないかって言われて、もっともだと思ったってことですね。ジャクソンさんにはお世話になってるばかりでわがまま言っちゃ悪いと思って、で、まあ、頑張って仕事してたってことですね。だけどジャクソンさんの要求がですね、もっと楽な仕事あるからもっと楽な仕事があるから、夕食食べながら話そうとかですね、あるいは私の家にオフィスがあるからそこに来いって言うんですね。で、なんかおかしいなと思い始めたということですね。なんか個人的に仕事を回してやると他の社員の妬みを買わないようにですね、仕事を回してあげるから私の家に別宅に来なさいと、私のプライベートオフィスに来てくれって言われたんですね。だけどそれはおかしいなと思って、でもおかしいと言えずにお世話になってるって、不愉快な思いを薄々感じてる嫌な感じをですね、なんかじっと見つめられたり、明らかになんかセグハラまがいの感じなんですけど、まあ言えずにいたんですね。で、なんでこんな嫌な感じがするんだろう、この人といると、と思って、筋の通った説明ができそうもなかったと。ということですね。で、続きです。ある日、メアリー・ジェーンが遅くまで仕事をしていた時だった。残っている社員は他にいなかったので、ジャクソンと話し合うなら今しかないと心に決めた。どんどん増えていく厄介な仕事のこと、周囲の社員のように自分は昇級していない事実をきちんと説明しなければならない。多分それらはがらんとした大きな建物にボスと自分の2人しか残っていないというそれだけの理由だったのだろうが、ジャクソンの様子は普段とは別人のように見えた。突然ジャクソンが口を開いた。もっと頭のいい子かと思っていたよ。うまく立ち回ることを覚えれば望みのものは何だって思いのままだったはずだ。はっきり言ってほしいと言い返した時、体の中で緊張が走るのはメアリー・ジェーンは感じた。自分がどこまで仕事を覚え、どれだけ精神誠意尽くして増え続ける仕事の責任に応えられるようになったのかなど、相手は何の関心も抱いてない様子に驚きを隠せなかった。それどころかこう言い返してきた。うぬぼれるのもいい加減にしろよ。ここには損得計算に長けた人間大勢いるんだ。中には協力を惜しまない人間が何人もいて、どんなにいい思いをしているのか知ってるはずだ。その理屈がわかるのに丸々1年待ってたんだがな。ということですね。こんなこと言い出したってことですね。で、どういうことかっていうと、まあ愛人になれってことですね。愛人になれば昇給もするし、仕事も減ると。で、1年勤めててなんで分かんないんだってことですね。ということで、ジャクソンが、まあ遠回しに行ってきたと。まあ多分、まあ、婉曲的に言ってるんですね。だからこれ、いかに IC レコーダーにとってですよ、セクハラの証拠だって言われてもこれだけじゃ分かんないわけですね。だって決定的な言葉がないんで、自分の胸に聞いてみろと。他の人は損得感情を考えてていい思いしてんだと。で、その理屈が分かんないのかっていうんですね。よく聞いてみると、俺が何を求めてんのかってことなんですね。それを聞いた時、メアリー・ジェーンはっと気づいたんですね。自分がいくら仕事を頑張って精神誠意尽くして会社のためにやっても、相手はそれに関心があるんじゃないですね。相手は自分、ジャクソンは、メアリーが自分の言いなり、まあ都合のいい女になることを求めてるんだって。それ以外は何も求めてないんですね。まあ人間として見てないってことですよ。で、そう、自分から再び折れて気づいて、ひざまずくと、日が来る。屈服する、服従する日が来るのを待ってたんですね。で、恐ろしい男だったんですね、これね。で、続きです。自分がいいように利用されていたことをメアリー・ジェーンは気づいた。これまでも疑い続け、しかしどうしても明らかにできなかった疑問の正体をようやく垣間見ることができたのだ。だが、ようやくその証拠を手にしたとはいえ、ここでは一人の証人もいない。しかも、
自分はこの罠から抜け出すこともできない。ジャクソンが指摘した事実に間違いなかった。会社を辞めるほどの勇気が自分にあっても、まともな注意線状を書いてもらうためには、この世でただ一人自分の雇い主であるジャクソンの存在を無視することはできない。耐え難い恥辱だったが、今自分はこの会社の給料はどうしても手放すことができない以上、簡単に辞めるような真似はできないのだ。いいように翻弄された上、搾取までされ、メアリー・ジェーンは相手の顔に浮かぶ笑みさえ、嫌悪した。だが、秘書たちのところに顔を出すのはジャクソンの日課だ。時には息子の写真を見せ、妻の誕生日のプレゼントを買ったという妻の誕生日のプレゼントに買ったという新しい指輪を取り出しては自慢する。結局、メアリー・ジェーンに退社を決心させたのもこの笑顔だった。これ以上あの笑顔を制止することは我慢がならなくなっていたということです。ようやく気づいたんですね、メアリー・ジェーンは。もう会社を辞めてしまい、給料が手に入らないし、子供も育てられないと。で、今のまま給料を手にして、まあ仕事を楽にするには、まあジャクソンの愛人にならなきゃいけないと、言いなりにならなきゃいけないと。で、そうなら自分の尊厳、自分から手放さなきゃいけないってことですね。で、それは耐え難い恥辱だと。だ、結局この会社に入ったこと自体が罠だったってことですね。ジャクソンは罠を張ってたと。困った女性を食い物にすると。それも婉曲的にですよ。証拠をつかませずに。そういう、まあ、人事部長だったんだか、経営者だったんだか、そういうことですね。で、なおかつ、妻思いであると。良き家庭人であるっていうふりをしていたと。いうことですね。で、微笑むと。私は家族思いだと。いうわけですね。でも、腹の中では、まあ、会社の女性はみんな、愛人にしてたぐらいの勢いだってことですね。まあ、こういう会社多いと思いますけどね。中小企業の、だったら、なおさらね、まあ、ないとは言えないし、まあ、ほぼあるんじゃないかともしか思えないですけど、あるんでしょうね。まあ、大企業だってそうですね。だから、あるんでしょうね。まあ、大企業であるっていうか、それがあるっていうのが人間社会なんですね、ほとんどね。で、そういうことを早く気づかなきゃいけないですね。気づかないと、もう、はめ込みのドアみたいなもんで、はめ込みの窓みたいなもんで、開かない窓に、なっちゃうわけですね。開かない窓の開かない部屋に閉じ込められる状態になっちゃうと、で、自らそこに入っていっちゃうってことですね。まあ、それだと分かりづらい。あり地獄に自分から入っていくってことですね。そういうことになっちゃうんですね。いくらもがいても出れなくなっちゃうんですね。で、そうやってあり地獄を作ってる人間がいるってことですね。それがジャクソンだと。で、これが潜在的攻撃性パーソナリティって呼ばれる人なんですね。だから、もしかしたらですよ、テレビによく出てる IT 企業の社長なんて、まあ、このジャクソンと大して変わんないわけですよ。自分の支配の及ぶものに対しては、もう、道具のように扱うと。それは男性でも女性でもそうだってことですね。逃げられないようにすると。忠誠を誓わすと。いう気分にさせると。まあ、それを洗脳というのか、なんというのかわかんないですけど。でも、逆に言えばですよ、みすみす、そんなことわからず自分からはまり込んでくるお人よしも、まあ、世の中に一定数いるんで、それによって、まあ、共生関係ができてるっちゃできてるんですね。アリがいるからアリ地獄があるんであって、アリがいなきゃアリ地獄なんかおらないわけですね。一定数アリがいるからアリ地獄も生きていけるんで、まあ、そこにはそういう支配されるものと支配するものの関係があるということです。で、続きですね。人を殺しても逃げおす。犠牲者となる相手の弱点に詳しい場合、潜在的攻撃性パーソナリティは、その状況を徹底的に利用して、相手の支配を試みようとする。相手が付き合う相手、仕事のパートナーにどんな相手を選ぶか、これについて、なかなかやかましいのも、潜在的攻撃パーソナリティにはよく見受けられる特徴だ。自分よりも一段下だと思える相手を見つけ、その状態に留めておくことを、実に巧みで、こうやって他人に対して自分が力ある立ち場にいることを楽しんでいるということですね。まあ、母親の場合が多いんですね、日本だと。母親が子供のことをこの潜在的攻撃パーソナリティで支配するっていうケースがあると。
だからこういう友達と付き合うなとかですね、こういうことするなとか、ああするな、こうするなと、ね、あなたのためを思って言ってんだって言うんですね。そういうことをして、あれ地獄の中に子供を閉じ込めておくと、何か自分の価値観と違うことをやるとすごい陰湿な形で、機嫌が悪くなったり、なんかネグレクトしたり、そういうふうにして、子供をなぶるってことですね。自分の価値観から、自分の価値観というあれ地獄からですね、出ないようにすると。これ日本ではよくあると。まあ、この場合は、雇い主と従業員っていう形で、ジャクソンとメアリーの件は出てますけど、まあ、日本のパワハラの問題もこれに近いですね。お前もう辞めたってどっか行くとこなんかないんだから、ずっとここにいろって言って。それによって追い詰められていくってことですね。まあ逆に真面目な人がその構造からもう抜け出られないと思って無気力感に襲われていくっていうのはあるでしょうけど、でこういう潜在的パーソナリティの人ってのは良心、良き心がないんですね。相手のことなんて考えてないんですね。で自分のことしか考えてないけど、で人から悪人だと思われないために家族思いで机の上に家族の写真いっぱい載せたり、そういうことするってことですね。いい母親を演じてて、世間でもとってもなんか PTA に熱心で、地域の活動にも熱心だけど、子供のことめちゃめちゃ虐待してる、束縛してる母親とか、多分結構いると思いますけどね。まあこういうことはあるってことですね。続きです。相手がどのような権力を扱うか知るには、その人の性格を判断する際最も信頼できる方法であることは私も経験から学んだ。ジャクソンがパーソナリティ障害を病んでいることは紛れもない事実で、潜在的攻撃パーソナリティと疑似適合的攻撃性パーソナリティの両方を持ち合わせている。人にチャンスを授けるなど一見好人物のようにも思えるのだが、ジャクソンは良心というものを良心というものをそもそも持ち合わせてはいない。メアリー・ジェンの弱点につけ込んで有利な位置に立って支配しようとした。自分の行いが発覚もせず罰せられることからも逃げを捨てると知って、ついにその本当の姿を表したのである。ということです。だからジャクソンっていうのはですね、両親がないですね。でも自分の権力はどうや人にどういう影響を与えるか分かってると。だからメアリーみたいな、まあ子供が一人いてどうしても働いて稼がなきゃいけないっていう人がいた場合、その人に優しくしながら食い物にするということですね。一見いい人なんですよ。あ、この人いい人だと思って、でそのいい人だっていうことでずっと騙されてるんですね。いい人、本当は食い物にされてるんですけど、いい人だと信じさせるわけですね。でそれに対して心の痛みを感じないっていう意味では、これはパーソナリティ障害なんですね。ということです。でそのパーソナリティ障害に一定の演技力がついて、世間的にはいい顔してると、すごい優しい人で、事前事業家でボランティアにも熱心だけど、とんでもない邪悪な人間っていうのが、この世に、いるってことですね。いますよ、結構いると思いますよ。まあそんな人ばっかですよ個別に見ればおそらくね、僕はそう思って冷めた目で社会見てるんで、まあそういう思いで生きてると、生きてて何が楽しいんですかって言われちゃうし、まあ逆にね、僕の方がね、潜在的攻撃性パーソナリティの持ち主なんじゃないかってね宮沢さんサイコパスっぽいですよねって言われちゃうことあるんですよね。そんなことないんですけどね、支配してるつもりはないんですけど、でも多分こういう本ばっか読んでるから、そういうことは考えますよ。だから逆に僕のこと支配してこようと思って何か言ってくるやつに対しては、僕はもう一切返信もしないし、近づかないし、嫌だなこいつって思うんで、もう邪悪な人間だと思ってシャットダウンするんで、まあそうですね、そんな感じですけどね。まあでもまあ逆にね、まあ、自分のことは分かんないですからね。まあ僕はなるべく偽善を言わないようにしてるんでね、僕が潜在的な攻撃性パーソナリティの持ち主かどうかは皆さんに判断をお任せしますけどでも思うんですけどね、
あらゆる企業経営者って潜在的パーソナリティ、攻撃性パーソナリティは持ってると思いますよ。だから人を支配してんだと思いますよ。だってその従業員っていうのはそこそこ騙されてるってことですよね。社長のこと信じてるわけですから。ただその信じてるってことに対してですよ、悪用する、悪用する、明確に悪用するのはやっぱパーソナリティ障害ですよね。とは思いますけども、まあ難しいですよね、そのさじ加減が。だからマルチ商法とかっていうのはですよ、自分を支配する側に立たせる教育なんですね、あれ。はっきり言うね、上のマルチ商法の上に行くっていうのは、逃げられないようにしてるんですね、下のディストリビューターをね。それをずっと連鎖的に作っていく教育プログラムだってやる。そうなんですね。ってことは、ああいうのの頂点にいる人って基本的に潜在的攻撃性パーソナリティの持ち主かもしれないですね。ジャクソンみたいな人間かもしれない。で、騙されてる方は騙されてると思いたくないから必死にいい人だと思って信じついていくってことですね。その人に見捨てられたら行き場がないっていう気持ちにさせられるっていう精神構造に、人を巻き込むってことですね。そういうプログラム、テクニックっていうのはあると。進んで人に服従したいっていう人がいると。で、そういう人を引き寄せて、教育して、さらにその下にそういう人を作っていくと。いう構造があるということですね。これは別にマルチに限らず宗教もそうですし、自分を信じなさいと。新約聖書マルコ福音書を読んでたってそうですけど、まあイエスがやってることは、まあ、それとどう違うんだって言えば、いや実はあんまり変わんねえんじゃねえかって話にもなっちゃいますよね。なっちゃうけど、でもイエスは本物だって言いますよ、ね、言わざるを得ないですね、一回その構造に入っちゃえばね。でこれだけそのことを説明している僕が潜在的攻撃パーソナリティの持ち主なのかっていうとですね、もう種明かししてんだからそうじゃねえだろうっていうねなことになるはずなんですけどね、どうですかね。だからまあ危険だってことですね、うん、まあでも日本っていうのはこれはすごいよく聞くんですね、これ。一方でね、その仕組みが見えてないから。一神教の国は分かりますよ、やっぱり。なぜ一神教の国はこうなのかっていうと、やっぱエジプトとかイスラエルとか生活条件厳しいんですね。乾燥してて作物も育たないし、いい土地が少ないから。モーセとかスーツエジプト来って言って、エジプトからね、イスラエルの民連れてったわけですね。で、連れてって信じないから、でお腹が空いたとかいろいろ言うと、いやとにかく俺を信じろって言わなきゃいけないわけですね。で、一神教の神がいて信じろっていうのは、やっぱ生活条件の厳しいとこじゃないと出てこないと。で、日本とかギリシャとかですよ、そんなに生活条件厳しくないんですね。食べ物が豊富にあるんですね。で、そういうとこだとそんなに、ね、強烈な信仰とか一神教的なものは生まれないですね。ただ一神教的なものが入ってきた時、コロコロ騙される可能性はね、あるかもしれないですけどね。ということですね。まああれですよ、ドステフスキーの小説なんてそのことばっか書いてあるんですね。まあ、イヴァン・カラマゾフっていうカラマゾフの兄弟に出てくる男なんて、その仕組みがよく分かってるんですよ。大神門下ってこのこと書いてありますからね。攻撃的潜在的攻撃パーソナリティの大神門下のことが書いてあるんですね。もともと人は服従したがるし、パンのために生きてるから、本当の救済者とかキリストとか出てこられると困るって話なんですね。俺のやってることの潜在的攻撃パーソナリティがバレちゃうっていうね、ことを言うんですね。続きです。灰色の良心。実際ジャクソンは他人の権利や要求などを全く顧みようとしなかった、こうした反応に反社会的攻撃性パーソナリティ、あるいはソシオパスという判断を下したがる人もいるだろう。だが職業人としてのジャクソンは反社会的な営みとは無縁だ。これという違法行為を犯したこともなく、仕事を通して良き社会を積極的に作っていこうという共同体の一員だ。どこから見ても反社会的なパーソナリティと断ずることはできない。とはいえ、他人に対する厚かましい振る舞いと人間関係を操って相手を利用するだけ利用するというその考え方には何らかのレッテルを貼っておく必要がある。
ただ両親は明らかに歪んでいるものの、反社会的攻撃性パーソナリティだとかソシオパスだとか呼ぶほど両親を全く変えていると思わせる兆候はうかがえない。その特徴は第一章でも触れた疑似適合的攻撃パーソナリティと潜在的パーソナリティのいずれの特徴とも紛れもなく一致している。まあこの辺から分かってくると思うんですけど、じゃあドナルド・トランプってそういう人なんじゃないかっていうことになってくるんですね。まあ、潜在的攻撃性パーソナリティだと。ただ社会適合性あると。反社会的じゃないけど、潜在的に攻撃性パーソナリティだと。人を操ると。不動産王って言って人を操ってですね、従業員操ってですね、のし上がってきたと。で、一見、まあ、従業員には優しくはないんですね、別にね。恐怖で、まあ、権力を使って支配してると。で、だから人の支配の仕方がよく分かってるんですね。別にドナルド・トランプのこと信じていいことなんか、まあ、もしかしてないのかもしれないですけど、だけど、ラストベルトと言われる製造業が衰退したところの、白人の、なんていうんですか、労働者階級の人たちは、やっぱり元々がですよ、いい経営者っていうか力のある経営者のもとで一時代謳歌したっていう思い出があるから、メイクアメリカグレートアゲインっていう、ソシオパスがいれば一票入れちゃうっていう、そういう精神構造があって今回のドナルド・トランプ当選があったのかもしれない。まあそれに対してヒラリー・クリントンが正しいかって言ったら、ヒラリー・クリントンの方が僕は邪悪だと思いますけど、あの方が嘘だらけですよ。もう夫婦ともともあのアリ地獄作ってるような人たちだから、もうその悪と悪の戦いなんですね、アメリカ大統領選って。オバマだって別にいい人じゃないと思いますけど、見た目いい人なんですね、社会のためにやってて、反社会的にはもちろん大統領だから見えないですけど、でも基本的に政治っていうのは灰色の良心を持ってる人が、やってる戦いなんですね。で、権力の本質は悪ですよ。それはもう、マキャベリが言った通りそうだった。政治の本質なんか悪ですよ。で、悪だけど、いかに悪に見せないかっていうね、ジャクソンみたいなもんで、ようやく俺の言ってることは、早く愛人になれっていうのも1年間メッセージ出してるのに、なんで気づかねえんだっていうね、ことですね。でも、まあ、なんていうんですかね、国家っていうもの自体がまあ基本的に悪ですからね。悪ではないんですけど、一応正義を掲げてなきゃいけないけど、その正義の中身はジャクソンの言ってるようなことなんですね。一見みんなを食べさせていい思いさせてやると、なんだ生活を良くしてあげようと、メイクアメリカグレートアゲインだって言ってますけど、それは正義ですよ、どう考えてもね。その正義の実態っていうのは、まあもしかしたらね、なんですか、人間関係を操って巧みに利用するだけ利用するっていう考え方しか、考え方のためのまあそれを隠すための看板でしかないかもしれないですね。ということです。だから僕は素朴な正義を言ってるやつが嫌いなのは、そういう構造を分かって政治を見てほしいです。まあ安倍政権が悪いのなんて分かりきってんですよ。もう、そんなこと、今更悪いって言ったってしょうがないですよ。だって、その悪に従っていきたい人は大半なんですよ。だって、国民っていうのは基本的にそういう生き物だってことですよ。で、いじめがなぜなくならないのかっていうのと、それと同じですね。基本的にその人間は服従したがると。いじめられたがってんですよ。でも、いじめられてるって自覚はしたくないだけであって。で、その構造をよく分かってる人はですよ。企業経営者だったり。政治家だったり大統領だったりしてるケースがかなりあるということですね。で、そういうこと言うと、なんか僕までソシオパスみたいに思われるかもしれないですけど、でも実態はそうなんですからねそこを外してみてね、綺麗事ばっかり言ってるんですよ。その綺麗事言ってるお前がソシオパスだって話になっちゃうんですね。綺麗事だけ言うやつも、まあ、パーソナリティ障害なわけですね。だと思いますよ。で、自覚がないんですから。で、続きです。邪悪の根っこ。ジャクソンのような人間を邪悪と考える人たちがいる。しかし、何をしてジャクソンを邪悪たらしめているのだろう。そのパーソナリティが好戦的だから邪悪なのだろうか。
では、好戦的であること自体が何らかの罪に当たるのだろうか。攻撃は人に痛みを与え、惨めな思いを相手にもたらす。だから邪悪な所業であると考えたいが、ジャクソンの攻撃性が他者にもたらしたものはこういう痛みだけではない。実はビジネスの世界で成功に導き、ある従業員には経済的な安定をもたらしたものこそ、疑似適合的攻撃性パーソナリティと分類されるジャクソンのパーソナリティなのである。だがジャクソンは自分の好戦的傾向をきちんとした管理のもとに置けず、責任を持ってこれをコントロールすることに失敗した。他人のものを欲しいという思いに駆られても、そんな自分に制限をかけることもなかった。心得ていたのは、自分の外見をどう取り繕い続けるか、どうやってその痕跡を覆い隠すか、そして見咎められた場合はどうやって自分を守ればいいのか、そうした方法には十分通じていた。ジャクソンに宿る邪悪とは、つまりこういうことなのだ。本人は外面をよく見せる方法には精通していたが、良きものになろうと本気になって取り組もうとはしなかった。それは自らの攻撃性を自制する必要を受け入れ、必死になって努力することで初めて実現し得るものなのである。一つ下の位置づけ。誰の人生においても、人より一段下に置かれ、いいように翻弄されるしか他に手の打ちようのないような時期がある。メアリー・ジェーンの場合、ジャクソンはいつものようにあの手この手で相手を操作する必要などなかった。メアリー・ジェーンの置かれた立場はよくわかっていたし、ただ弱みにつけ込めばそれでよかったのだ。それで十分だったのだ。同じ職場の仲間よりも、メアリー・ジェーンの立場を低い方へどんどん沈めていき、その上で手を差し伸べる。本人にとってどんな不都合なことでも、これなら断るはずがないとジャクソンはそう踏んでいた。これこそジャクソンが最初に描いていた支配の手口だった。自分がこれからどんな人物の下で働くか、メアリー・ジェーンをも考えていたのかもしれない。だが当時の彼女は喉から手が出るほど仕事が欲しかった。いいようにつけ込まれても逃げようのない立場に置かれ、実際いいように操られて食い物にされるまで追い詰められてしまった。だがこの経験を通してメアリー・ジェーンも大切なことを学んだ。食い物にされるとはどういうことであり、そしてそんな立場に追い込まれた時、どのようなタイプの人間がそこにつけ込んでくるのか考えるようになったのであるということです。だいぶ長くなりましたけども、今のブラック企業の問題もそうですね。最近は隠れブラック企業っていうのもあるらしいですけども、結局お金のない学生ですよ。働かせて、休めばクビだって言ってことですね。シフトにフルで入んなきゃクビだって言って、困ってるってことを逆手に利用して、ひどい労働条件で拘束するってことですね。で、こういうことが今すごい起こってるんですね。で、学生だから騙されるんですね。だって世間知らないですから。そこの店長なり社長なり信じちゃうわけですね。で、実際にはいいように操られて食い物にされてるんですけど、まあ学生といえども3ヶ月ぐらいで気づく人もいますけど、まあ勉強ばっかりやって真面目な学生ほど人のことをホイホイ信じてですね、長い間騙されると、でこき使われると、でハッと気づいた時には次騙す立場に引こうとするっていう悲しいこともあるんですね。闇金で多重債務者になった人が闇金業者になるようなもんで、ハッとその構造に気づいて、で今度は闇金やる立場になっちゃうみたいなね、こういう悲しいことがですね、一つ下の位置づけをずっと探してって、自分が翻弄されたかのように次は自分より下のものを翻弄すると、で精神的に支配していくという構造があるんですね。これはまあまさしくいじめの構造ですね。まあ俺丸山正夫が言った抑圧の異常による精神的禁錮ってことですね。より下を一つ下の位置づけの逃げ場のない人を、善意でもって囲って、荒れ地獄に落としていくという構造が、この資本主義社会っていうのは根底にあるわけですね。で、資本主義のその、中心部分はそうではないんですけど、端っこに行くほど、人間を支配することで利益を上げるっていうとこですね。
で、日本は労働法があるからそれが見えないんですね。一応そんなことやめましょうってなってると。でも海外に行って労働法のないような後進国の工場の人たちはもう過酷な、働きをしてると。で、そのそこで生まれた利益が先進国の繁栄になってるっていうのは、まあ、帝国主義的構造ですね。これはもうずっと変わってないですよね。そんなんね、ここ200年ぐらい。で、ただですよ、今グローバリズムが止まろうっていうか停滞してきてるんで、国内でその露骨な、ソシオパス・ジャクソンみたいな人間が見えるようになってきたんですね。本当は海外にあったんですよ、それは。海外にあって見えなかったから知らんぷりしてたものが、今度、日本の中で、もう、あらゆるところで見えるようになってきたってことですね。露骨に。で、その仕掛けもよく見えるようになってきたと。だから自分で自分の身を守んなきゃいけないってことですね。じゃないと、メアリー・ジェンみたいになっちゃうってことですね。で、こういうことが続いて人は精神が壊れていくと。逃げられない職場で、うつ病になるまで、働かざるを得ない荒れ地獄にですね、入っていっちゃうと。で、それに気づきもしないと。いう恐ろしい地獄があると。で、気づけば地獄じゃないんですけどね。で、気づいてほしいんですね。私が思うのはね。それはある程度リテラシーがないとね、人のことを疑ってみるんだっていう教育になってますからね。最初から疑った方がいいんですよ。この親父、いいことばっかり言ってるけど、うさんくせえなとか。で、うさんくさい証拠を一生懸命探すとか。新州読書会ってうさんくせえな、マルチじゃねえのかって。マルチじゃありませんって書いてあるけど、マルチだろって思って見てるとかですね。そうやって正直に言ってんだから、まあ、そうじゃないと思ってほしいですけど、まあ、疑ってもらえばね、いいと思うんですけどね。もしかしたらもう精神的に支配されちゃってるのかもしれないとかね、そういうことを疑って生きてほしい。まあ、私を疑う前にもっと疑うべき人がたくさん周りに出てくるはずですから、まあ、テレビ見てたってわかりますからね、こいつ、ソシオパスっぽいなとかね、わかるじゃないですか、大体。テレビ番組の司会者なんか大体そうですよ、そんなんね。タレントを支配してるんですから。危険なっていうか、まあそういうものが一般的にショーとしてやられてるというふうに見ればですよ、ちょっと見方変わるっていうか、ただ面白いだけじゃないですね。面白さの奥にある、演出の奥にある権力関係みたいなのをですね、見てもらえば、まあ、それが分かればね、日常生活でも分かるし、自分の身ぐらい守れるようになるんじゃないですかね。メアリー・ジェーンみたいにはならないはずだと思いますけども。ということですね。まあだからあんまり困ったって思うと、困ったっていう人に手を差し伸べて食い物にする罠っていうのはたくさんあるんですね。困ってないふりをするとかね、そういうふうにして防衛していかないとですね、何でもコンプレックスにつけ込むとかですね、何でもありますからね、まあ気をつけていただければと思います。だいぶ長くなっちゃいましたけど、最後まで聞いていただいてありがとうございました。まあメルマガ登録よければお願いします。グッドボタン、チャンネル登録もよければお願いします。以上です。